今日はやらかし確定。今日も買いますよ。バーチーです。先日のアンティークフェアのライブ見ていただきましたか？あの時に出会ってしまったこちらの着物をお迎えに京都の清照堂さんに行ってきました。来てるもん。ここからちょっと待って、かっこよしたい。ちょっと待ってや今もう映ってるかな。映ってんのこれ。え、ライブちゃうやろあ、ライブじゃないけど、これ全部アンティークや。ほら、ほんでこっちがな、羽織、長羽織、これ全部。長羽織みたい。これ全部長羽織です。で、これだけ道行き。鳥かごよ。鳥と。あ、ちょっと長羽織見せて。こっち長羽織。買わへんけど。こっちや。ほんでこっちが夏物。全部見せて。夏と一重。みんな何色が好きやねん。これめっちゃ可愛いで、これ。これサイズしっかりあるね。これ。あ、可愛い。これめっちゃ可愛いよ。ほんまや。サイズしっかりある。触っても溶けるで困ろう。トロトロも。より明るなったな、この店。いや、こんなことない、うん、ほら、かわいいやろ。ちょっとあらー、かわいい。アジサイやな。そうそう。あら、かわいい。桔梗とアジサイと。へぇー。よい。へぇー。もうちょっと濃い色なんやけど。あ、かわいい。あ、これは綺麗な。綺麗、サイズあんねん、ほんで、これは。ほんで、あとのこっちは結構ちっちゃい。見ていって。これ、夏と一重。入ったばっかり。もうおとといやで。あ、これも綺麗。ロチリやね、これ。これがロチリ？うん。もうこれがロチリ目。あ、ほんでな、あれも見せてほしいね。私の着物。私の着物と、あの時に見せてもらった、幸せ。売れてる。売れてる？あ、もうあの日に売れた。あ、そっか。うん、ああいうのは出えへん、もう幸せは。いや、みんなに見せてあげたいなと思って。うん、シャワーセは売れたよ、うん、あれ上品やったもんな。あ、これかっこいい、うん、何これ、これなんだ。よいしょ、うん、シャ、うーん、これは、うん、アンティークではないよ、現代も、でもシュッと切れる、綺麗なシャーや。どのぐらい透ける？シャーやし、しっかりしてんで。結構透ける。ちょっと透けるやつ欲しいねんけど。わ、ええやん、これ。え、めっちゃええやん。あら、なんだこれ、おい、あれ、ちょっと待って、広げるわ。ちょっと待って、なんかこれ折り方がなんか、あれ、これシャワーセ、これシャワーやろ、2枚になって、シャワーセちゃうこれ、うん、あれ、あれ、いや、合わせシャワーセではないねんけど、うん、シャワー折り方が変とか言って、変ちゃった、ちゃうねん、変わってんねん、ものすごい変わり折りや、ええやん。へえ、これ仕立てもええし、あ、これええんちゃうん、ほら、なんかこんな感じ、スケカンいくで、スケカン、スケカン、なんか引っ掛けたみたいに、スケカン、紫、引っ掛けたみたいに見える。これめっちゃ可愛いやん、方がめっちゃ面白い。ピーです。こんにちは、あのニューフェイス。ピー、ちょっと映っていいの？映ってるよ。いやいや、映して映して、これええやん、これちょっとサイズ後で見るし、置いといて、うん、サイズ後でちょっと見てみて。これは何？これ、私もこれすごいいいなって、うん、ギリギリな感じやね。これ茶色に見えんねんけど、エビ茶やねんけどな。エンジの色無地、それ現代もん、この2枚は現代もん、あとここが全部アンティーク、うん、カルピス、どう？カルピス、カルピスほんまや。これとかも可愛い、一重やね、この辺は。なるほどな。入荷直後、入荷直後です。これ見たい。売れてばっかりやん。え？見に来たやつ売れてばっかりやん。儲かった春は、儲かった春は。スペシャルは早い。うん。うん。それ長羽織で全部。これ気になる。あ、長羽織ちゃうか。長羽織じゃないのもある。はい。これ安いで。もう値付けしたんやけど、5000円やったと思う。ちごたらごめん。ちごたらショックやわ。今日朝に値付けしたんやんか。あ、6000円。あ、6000円。まあ5000円でもいいけど。映ってね。可愛いやん。あ、可愛いな。ちりめんじでいいやん。そっか。うん。でも長いって言っても1メーターはないよな。これ長羽織じゃない。これと、うん、この辺はだあと長い。1メーター以上のやつ探してるからな。この辺全部そう。そうなんや。これめっちゃ可愛いで。ちょっと開く。あとこれとかもいい。これ僕の中では評価高い。どういうところが？アンティークとして。うん。
ほら、振りも長いし。あー、地紋も綺麗やな。リンズやね。リンズの中、バウリン。あ、これでも紫に映ってる。あ、まあ、でもこれ。この色のもうちょっと落ち着いた色かな。え、これおすすめ？僕はおすすめ。僕のおすすめ。全部おすすめやけど。あ、でも確かにいいな。うん。小戻りで、非常に使いやすいと思う。あ、紐もついてる。紐もついてる。オリジナルのままやね。はい、なるほどな。中も可愛いよ。椿ですね。綺麗やん、ほな。え？綺麗。あ、これは何の花やろ？ランの？いろいろあんねん。そうなん？うん。まあ、いつでも着れるってこと？そうですね、結構。まあな。それも振り長いし、うん、アンティークの長い袖でも、振りの袖でもいけます。そうな。まあな、気に入ったら着るしな。ねえ。だって私も今日のこれな、よう見たらな、うん、あれやねん、なんか桜とな、うん、桜ちゃうわ。全然大丈夫よ。あやめと、うん、これも可愛いね、ぐるぐる。これ、一番初めに清少堂さんでね、買ったやつ。これも可愛い。思い出の帯可愛いな、これ。これ可愛い。いや、これ面白い。模様がぐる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 回っとるやろ。すごいな。これ可愛いで。これはいくらな？それがね、15,000円になります。はい、頑張っちゃうけど。さっきのやつ安いよな。さっきのやつ安いよ。うん、5,000円。こちらは、はい。これ好きやけどな。これいっちゃったら。いや、いっちゃわないけどさ。なんかキラキラしてんねん。そうやね。かわいい。うん。細かいし。そっか。この辺はまあ名船やけどな。名船好きにはええんちゃう。これかわいいね。うん、鳥さんの道行きアンティークの檻の、めっちゃ重いで檻やもん、うん、うん、すごい。中ちょっと見せてみて。もうあー、へえ、かわいいやろ。これってでもこんだけしっかりしてる生地って冬に着るやつ？そうやね。なあ、まあでも春今ぐらいでもいいんちゃう、風よけで。うん、でも外中入るときは脱ぐから羽織の代わりでええと思う。うん、めっちゃほら鮮やかに映ってるけど、ね、もっと落ち着いた紫やねんな。うん、すごい色で映ってるよね。そうね、紫難しいよね。ものすごい真っ青、うん、え、これいくら？これもまだ値段つけてるんで1号ぐらい出せるよ。うん、すごいしっかりしてんの。鳥好きにはたまらんと思う。鳥好きさん多いよな。へ、うんうん、あ、ほんでさ、なんかあゆこないだのしてたやん。売れた？売れてる。もうあのその日に確かオンライン絡み、いや連絡しようかな思ってんけどな、うん、あれ可愛かったな。可愛かった。ほんで値段も買いやすい値段にしてたでしょ、うん、でな、置いといてって言おうかなと思ってんけど、言わなけど、まあいいかと思って。たまに間に合う時あるけどな。そう、結構一番に見てんやで、うん、見てんやけど、なんかためらってる間に売れてしまう。あれ可愛かったな。あ、これ現代ものか。現代ものですね。いい色やけどね。うん。鳥飛んだ春は。うん。こう、これでもええぼかしやけどな、こう。うん、これかっこいいと思います。来たら。桜の散って。裾が黒で渋いな。これええんじゃん。うん。着るか。今。こないだも夏のな。うん、夏のアンティークの振り袖進めはんねん。誰が？僕やな。あそこにあそこにあんで。あそこにあんの？ああ、あれすごかったな。あれすごかったな。行っちゃうかい？いや、そのスターベストやると思うんだけどな。で、これはお揃い、これに。そうそう、多分それ使ったはったやつ。そうですね。すごい。すごいな。キラッキラ。範囲にもあんで。半襟なぁ。半襟も実はいっぱい同じこの回、はい、私なぁ、もう使わへんや半襟。だって今も絵のしてるやん。これ見て、アンティークやで、これめっちゃ可愛い状態もやし、もう怖すぎて無理や。これとか半襟つけれへんねんもん、大体。あ、そうなん、半襟縫いの教えて講習みたいな言ったら、これ可愛いで。え、私これが一番、いや、これもめっちゃいい。ナイスアンティーク。藤
富士ですね。出た、ナイさんって言ってた、うんうん、これは現代じゃん。現代ですね、この辺は現代、うん、はい、この4つがあ、これアンティークや。これアンティークで綺麗ですね、うん、これからそれローやで、うん、ロナ夏これから、今これ、ね、これからです。いかがでございます？もう綺麗やね、確かに、うん、色目ええで、大人よ、大人アンティークやね、うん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 、うん、っちゃえば、あ、でもこれやったら、うん、あ、扱いやすい、刺繍じゃないし、ちょっとだけ刺繍入ってるけど、うん、全面刺繍じゃ、もう私も刺繍のやつはな、もうな、あかんねん、もうあの雑やから、 あかんと思ってん去年。え、これいくらな？これこれいくらな？値段ついてへんな、これ。いや、もうこれから今手入れしたとこやね。今手入れして、1万円安いよ、刺繍のやつが、うん、これアンティークで状態もええし、うん、1枚、うん、これ、うん、まあ一緒やな感じやな。これ綺麗、うん。これな、なんでな、これをな、見せたわけ。こんなん出てこへんもん、めっちゃええもん。サイズがぴったりやと思ったやろ、うん、うわこれな、やっぱりな。いや、めちゃくちゃええよ。ちょっとシュッと生地感、その透け感の1枚にしたいで、1枚こんなん見たら、うん、生地1枚にしたらそら欲しくなるやん、うん、ほらいいよ、生紬色、うん、生紬って、うん、なんでこんな高いの？いや、ほんと翔山は独自の蚕を持ってねんか。翔山の生紬って、うん、ほら結構あれよね、美しいやん、あれであれよね、翔山の生紬。これ見て、上前、うわ、あ、結構いるんや。いるよ虫が、うん、あの、スズムシにコオロギに、虫な、虫苦手やねんけどな。でもこれはモチーフは可愛いよ。これはめっちゃ綺麗、うん、モチーフとしてはめっちゃ可愛い、ま、見て、このキラキラってしてんねん。うわ、かわいい、うん、かわいい。これが黒かったら無理。それ違うやつやな。G やな。そうそうそう、それが黒かったら無理。 G は、 G モチーフって見たことない。見たことないですね。聞かれるなんか前回でやらはりそうやけど、ちょっと早いのとこにつけとくとかな。またさっきの、やっぱ上前の、ま、ちょっと違いますね。やっぱりあれ特別やな、上前の刺繍。やっぱりちゃんとその辺は、すごいな。その辺はやっぱり仕事は。漆、漆が、漆で。見てあんの？漆で、漆で書かれてますね。いいよ。色に言うか、ビョーンと。え、もうめんどくさいし、いいやん。もう来んで、もう来たもんな。来た。うん、ほんでもう一回確認やね。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。お嫁入り、名品お嫁入りです。またこれで美しくなってください。その時にあの一緒に迷ってたシャア合わせは売れたしな。売れました。じゃあ、ね、シャア合わせの探してんやけど、なかなかなくてな。でアンティークで出てきてら、出てきたら結構その汚れがあったり、うん、するんで、なかなか難しいよな、うん、あとサイズ感な、うん、これはええ着物です。ありがとうございます。おめでとうございます。パチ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 。この線でもう見せられた。南ってなってるのが変わり折りやね。変わり折り、すくい折り、へえ、そうなの、詳しいな。ピーその名前フルネームでピー入れなあかんよ。だってピー入れる一応重要やし、ピー入れる、そんなフルネームでやったらねえやな。うわ、ツヤツヤやん。縦です。縦色、縦色やで。へえ、いいで。これな、アンティークちゃうねん。うん、今もんやねん。これあつらやはったやろな。ほら、気持ちええで。ほんまに気持ちいい。うん、これは着物と体と襦袢が全部一体化するね。こういうのを着ると、さっきのあのあれにどうですか、あれにな、うん、うん、サイズ感も現代もやし、あるし、でも洗えへんやろ、これ絹やしな。いや、洗える頑張ってやってみ、家で、うん、怖いやん、みんなやったはるで、中性洗剤で、んけどな、うん、でも色がすごい素敵やな。いいよね、
襟は普通の白の襟、胴の襟がついてるかな、うんうん、あ、ちゃんとついてるやん、向きが。ありがとうございます、うん、これいっちゃいな。ほら見てみな、これ何これ、子供の人罪のエヴァやん、これすごたまらんやろ、未使用やで、めっちゃ素敵なもんやし、しかも大きいし、すごいよ。何これ、これはおすすめ、これから SNS 上がります。なんかすごい、1人目やね、うーん、対象の反対向いてるけどね、図柄は、うん、ほんでちゃんとこう未使用、よいしょ、下手上がりやね、かわいいやろ、うわふかふか、ふきしっかり入って、裏もちりめんやしね、ふきふきっていうね、こういうバター、うん、うーん、でこの辺が、え、これ何、これ江戸ちりの、江戸ちりめん、私も1枚だけ江戸ちりめん持ってるけどな、うん、うわーすごい、よいしょよいしょ、こういう、うわ広げて、うわ誰か座ったはる、おばさんおばさんおばさん言うと怒られるわ、いや誰かでも少女に見えへんねんけど少女に見えへんねんけど、うわうわ、この刺繍の糸もつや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 、菊児童、菊児童、菊児童っていう図柄、うん、まあおばさんじゃないねんな、菊児童これね、この間の梅田阪急の時にもこれの菊児童の帯を出して、うんうん、そうなんや、へえすっごで、中にもセット、うん、それ、あ、これ藤井、藤井とあやめと、これ広げてあげて、はい、これ広げた方が、え、これ子供用でもまあまあ大きそうじゃない、ね、四つ身、四つ身、うん、四つ身って何あ、袖丈長、いや、かわいい、あ、すごい綺麗に写ってるわ、うわ、ここの色合いなんとも言えへんな、この縁取りの金とこの、うわーすごい、美しいな、この色合いすごいな、うん、めっちゃかわいい、しあさってから上がっていく、そうなの、うん、今からお手入れして、あ、もうこれは出来上がってて、そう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 、インスタとかに上がっていくってこと、そうなんや、ここにも刺繍入ってるし、うわすごい、紫の色は何とも言えない、うん、ほんでこれはそれはっちは小物やね、うん、あ、見てるだけでいいな、これ絶対買わへんもんやし、いいな、見てて気が楽やわ子供うちには関係ないし、あと夏もやろ、これもなんか探したはる人いたらな、これからなでしこの、これ銀同士のアンティーク、これもサイズ感あって状態抜群のアンティーク着物、めっちゃ可愛いやん、これ可愛いです、これいいよ、これ乗せたくないこれ乗せたくない、めっちゃ可愛いやん、乗しといて、これからまだこれも、うん、SNS これからやね、うーわー夏に向けてすごい、もうちょっと紫やで、ブルーに映ってるけど、これはもう素敵ですね、状態も振りも長いし、そうなんや、状態抜群やね、すごいな、うん、可愛い、いいな、この紫がな、全然ちゃうように映ってるからな、これがどう写したら、あ、そうや、なんか白と一緒に写したら、そうでもないいらっしゃいませ、まあ、そらそやわな、そやな、オッケこれめっちゃ綺麗やわ、前は自転車で遠いのにこれ飲んで行き大変ですね、坂なんで、まあ、そうそう、こっち来るときは、まあ、でも電動やし、あ、でも帰りはルンルンで帰るから、ね、行きしはな、また今日もやらかすんかな思ってなんかいろいろ考えながら、そうそうそう、いやなんかこれも良かったんやけどな、今日の気分はこれで可愛いんやけどな、これすごいな、翡翠に純銀の老館に近い緑です、老館って何なん、翡翠の中でも最高峰の
と廊下な、この廊下、この深いグリーンとこの透明感と、そうそう、な廊下ではないと思いますけど、うん、廊下とは言い切れないんで、うん、ただそれに近いぐらいの、うん、なんかな、このな銀のな、うん、この感じってな、うん、なんか品物によってちゃう気がすんねんけど、混じり気が、混じり気が入ってたりとかいろいろある。でこの爪、そうそう爪、う仕事がいいです本当に、うん、美しいな、美しいです。氷山の生つむぎ、氷山の生つむぎ、氷山の生つむぎ、早口言葉みたいですね。やってしまいました、夏の訪問着着れるかな。でもフォロワーさんに相談したら、氷山の生紬は顧問感覚でおしゃれにいっぱい着たらいいよって教えてもらったので、夏が楽しみです。早く夏になってほしいな。あーもう絶対に買いませんって言いながら、シャーワセを見つけて、あとちょっと訳ありの大島紬もゲットしてしまったので、また報告します。皆様はもう夏の準備はお済みですか？私は夏帯を作るために今昔西村さんに行かないといけないのに、ずっと忙しくって行けてないんですけど、今度打ち合わせに行って夏の朝顔の帯を作ります。とっても楽しみです。それまでに大阪の千葉センタービル、略して千ビルに初めてデビューするかもしれないので、そちらの動画が先になりそうかな。お楽しみに。こちらのバーチー京都のチャンネルは、着物初心者の私がわからなかったこと、わかったこと、京都のこと、時々大阪のイベントもお伝えしています。私の動画を見るだけで着物の知識が増えて、いいお買い物ができるようになりますよ。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。